ゃう。得意な方選んといて。ノリノースライド、今日のハウトゥーですね。基礎的なやつ欲しい。基礎じゃないのこれ。違う。基礎じゃないの。違う。ノーリーで弾かんねん。いやもう無理やねん俺、これオーリーマジ無理やねんな。これの前に流すやろ、オーリーのノースライドのやつ。流すよ。いや俺見てもらって分かるけどマジで下手なんよ、オーリーから入る。ノーリーからの方が安全にうまいよ。もう断然レベルが違うでも50の次に覚えたんがノーズスライドやってんな。今日はオーリートゥーノースライドやな。いやまあオーリートゥーノースライドはな、ハーブトリックの中で一番簡単に書くかつちょっとすげえやってなるトリックだって。50ってさ、正直一般の人には分からへんやん。これ角っこかけてゲーってやってもさ普通に乗ってるように見えるし、ノースライドって派手やん。もうすでに片っぽだけ乗ってチェーみたいな感じじゃん。もう派手やんだってこの時点で。やし派手やし、かつ俺の中ではそんなに難しいトリックではない。ちゃんと基礎をやれば。だから今日はその基礎要点をまとめてキュッといきたいと思います。 CM 入ろう。 CM、まずオーリーノースライドの練習の方法から。まあさっき言ったけどノーズを滑らすんよね。テールとノーズがあって、ノーズ側に完全に重心を乗せて、ほんまにほぼこっち 100% ぐらい立てるぐらい。立ってもまあ後で説明するけど、ほんまこうできるぐらい。ここまでは誰でもできるはずやねんな。こうやもできるんじゃん。ちょっとやってみ。はい、これ使う。こうやチャレンジ。やろうできるやろ。もう誰でもできるやん。ほらここまでは誰でもできんのよ。だからもうこうで、しかも今回に関しては正直アウト。本来はこれ跳ねるんよ普通にビエンってな。けどもこれに関してはずらすだけでアウトもできるんでしょ。こっからこれでアウトできる。かかりさえすればアウトはもうほんまごまかせる。そういう技なの。まず練習法、その位置はまずかけるところからいいけど、50の時とかは普通にこう平行になるんでこのままオーリーして乗るみたいなあったけど、これは普通にその場でオーリーしてこうやってやる。体重移動っていうのはほぼしてないのか、スケボーの中では。普通に乗ったらこのままやし、このままやけど、ノーズっていうのは一旦この中心に置いてる重心を一回全部ほぼこっち側に持っていって、こっち側で安定しなあかんっていうトリックです。これは結構初めは難しいねんな。で特に入る時っていうのは見てもらったら分かったけど、90度180してからこうやって入る。これがまあむずいよね。どこでオーリー弾いてどうノーズかけるかみたいな。分かる、ゴツ分かる。だって俺それ苦手やからノーリーからしかできひんねん。どういう練習からしていくかって言ったら、まずは垂直でやんねん。この状態。これは今ボックス用意してるからあれやけど、あれやん、歩道とかにあるこのチョボ、あんなんでも全然普通にこの状態からまずかけてこの上に乗る。これがめっちゃ大事で、この時って重心はこう足乗ってるけども、ほぼ乗ってても乗っていく問題ないぐらい。ただ膝は重心負ける。でここまで、まずここまで何回も弾いてノーズに乗るタイミングを測る。今は例えば分かりやすく作るために、ここボックスのこの切れ目をかける場所やとしよう。ここな、ここから90度やったらここや。ここからこう弾いてこうしてるわけ。こうやってな。でもこれが余裕になってきたら、だんだん角度をバックサイドノースライドだったらこっち側に変えていく。次はこっち、次はこっち、次はこっち、次はこっちで、最終的に90度になる。これぐらいからさっきの切れ目になる。ちょっと滑ったよな。ちょっとかかりやすかったけど。でこれができたら次はだんだんこっちにする。まあここで45度ぐらい多分滑るちゃんとストリート仕様になってるからな。噛むとこ噛んでくれるから。カリカリ言うからね。ほんま勘弁してマジで下手やったっていう感じがまずインの練習の方法。これインの練習な。乗った後の姿勢。そうノースライドの、乗った後モードスライドの時にも言ってるんやけど、乗った時の肩の姿勢、上半身ここまで乗ってからの姿勢やねんけど、ノーズロックの時点でできればこうしといた方がいい。でこれ肩って前も言ったけど、このコーピングにできるだけ合わせてあげるのが一番いい。アウトする時がメインなんやったらば結局はメインの肩こっち側に戻るわけや。こう戻らなあかんねん、姿勢的に。そしたら俺の中のイメージはこうして下半身だけこうしとくべきなのよ。
そしたら体勢的にこうなる。だから肩はできるだけコーピングと一緒のように平行にする。でこれは全部一緒。フロントノーズスライドでもそうやし、テールスライドでもそうやし、バックテールでもそう。バックテールやったら自然と見られる。俺をバックテールするからみんな知ってるやん。ホームゲーなってるやん。これこっち側にメインアウトする時のように肩をこっち側に残してんの。ほんでこのままアウトする。でそれはノーズスライドでも全部一緒。かけた時は姿勢はこうアウトするのは次メインなんやから、この状態から落ちてるから肩は初めにそっち側に抜けとくよ。はい。でよくある例が、この状態で耐えれへん人よくいると思うね。多分この動画見てる人も「ああ俺だ」みたいな絶対思ってる人真似するわ。こんな感じ。今これ俺や絶対なってる人いる。なってると思うねんな。俺もその道通ったもんマジで。これではノースライドできへん。何が違うかって言ったら、これのこのノーズロックでやるノーズスライドが一体どうなるのかっていうと、体重かけてるからこっち側に強い。わかる？だってもう体重こうなってんやん。上に乗れてないわけ。前半俺が見せたノーズスライドってもう多分カーブがほぼダウンヒルやったら永遠に片足立ちでずっと滑れるんちゃうかっていうぐらい体重がこっちに乗ってんの。でも普通にノーズスライドできる人でも綺麗に上乗ってノーズスライドできひん人っていっぱいいんねん。いやほんまに俺がさっき見せたノーズスライドの人いっぱいいんねんな。ごまかしてる人。それ何ができてへんかってノーズロックができてない。ノーズロックができてへんかったらノーズスライドも下手くそになるから、まずノーズロックから絶対ちゃんと上乗る。耐えんのよ。もうこれで大丈夫。大体10秒ぐらい乗れてこうやって安定したなって自分で分かれば降りてもいいと思うけど、それまではずっと練習すべきや。フラフラしてるようじゃまだ無理やし、もうなんかこう乗ったのにこんなんとかは全然違う。体重が乗ってない。カーブのこの上に乗れてない。コーピングの上にこう片足立ちするぐらいの勢いでんの。これがノーズスライドの一番のコツやな。はい、じゃあ次乗ってからかな。これはもうどこもそうやねんけど、スライド系今回初めてハウトゥーするから初めて言うんやけど、5O もそうやしスライド系もそうやけど、マジで軸足の膝がめっちゃ重要で、乗ってからよくつま先立ちの人いんねんか。もうこの人おいコーラ出とる。ここがつまようじになってる人いっぱいいんねん。ビーンってこれじゃあスライドはできひんし、逆に危ない。まくられたらまくられっぱなし。膝は柔らかくしてちゃんと曲げとく。重心ちゃんと落とす。できればほんで一番の理想はこっちまでつくんじゃなくて、このコーピングの手前ぐらい、これぐらいがちょうどいい。でここの残った隙間を使って跳ねてピョンってオーリーする感じで、アウトの仕方はさっきも言ったけど、初めはごまかしてこうやってなる人多いねん。俺も昔はほんまにそうやった。今でもちょっとそうやねんか。こっちの足使って飛び降り跳ね降りすんの俺苦手なんよ。だからフリップアウトとかヒールアウトとかほんまにフリップとかほんまにできひんねんけど、ちゃんとここを使えるようになったら、跳ねれるようになったら綺麗にノーズスライドした後ピョーンって跳ねれる。でそれができたらちゃんとこのノーリーヒールアウト、ノーリーフリップアウトができるようになるんですよ。はい、スタンス。普通スタンスが先よな。スタンス説明します。スタンスは俺オーリー大体なんやろ、高さとかによって変えるんやけど、多分アベレージのスタンスこれぐらいなの。これをスタンスをオーリーと同じようにすれば高さが上がってしまうから、今度前に持ってるのしんどいよ。やし俺はこれぐらいのボックスやったら前ビス踏むぐらい、ほんまこんなんちょっとでいいからそのままだから、もうほんまに前ビスぐらい、あれぐらいで俺ようやくこんなんなっちゃう。それでもこんなんビス手前ぐらい、でいってると思う。分からんけど感覚やし。ただでもこれぐらいのボックスやったらほんまにビスちょっとかぶるぐらいのスタンスがちょうどいいねんか。いつものオーリーのスタンスよりもほんまに広げてあげるのが一番ベスト。ちなみにこの会話の中で普通に言ってるオーリーっていうのは組コーン飛べて当たり前のように言ってるから、組コーン飛べるようになってきたらこれはマジでできる。その年齢層にもよるけど、5歳ぐらいの子が組コーン飛べるのは無理やけど、ちょっと普通に安定した綺麗なオーリー、物声も全然できるしとかの人が次のステップに行くための練習方法、ノーズロック。これがノーズロック。はい、じゃあ最後におさらいがあって、こうやって初めノーズロックしてって角度こうやってつけてって30度ぐらいになってき始めたら、だんだんほんまにスライドもしてくる分メイクみたいになってくるんで、マジでこの45度90度垂直に入るときにこういうふうに最後まで上乗れてない降りてしまうんやったら、マジでもう一歩戻ってノーズロックできるまでやった方がいい。
ほんまにそれが一番の近道なんよ。あ、1回でもできたし、じゃあ次の角度行こう、どんどん広げていこう、もう俺垂直からもう普通に平行からいけんじゃねみたいなやってる人いっぱいいる。でそういう人に限ってちゃんとやっぱり基礎守ってやってないからノーズスライド下手なんよ。ノーズスライド下手やったら次に繋がらんからな。もう全部崩れていく。ほんまに基礎と一緒やから、ノーズスライドのほんまに基礎ちゃんとしっかりボックスの上に乗るっていう意識、ちゃんとロックしてる。そしたらこれ普通に止まれるし、でちゃんと確認してからアウトまでやるよ。これを絶対続けてったら、まあ普通にオーリーできる人でこの練習し始めたらもう 2,3 週間とかで綺麗になるんちゃう。それは俺みたいにすぐにパッてはできひんけども、ちょっと弾いて乗ってスーポンみたいな、そっからやから OK。 はい、じゃあ今日はノーズスライドのアウトやったな。いやノーリーの方がマジで得意なんよね。いつかノーリーノースライド出す、いやマジで出そうこのノーカットで一回ノースライドいっていい。うまノーリーノースライドはマジで得意なんよ。うまノーリーの方が苦手なんで、俺みたいにならへんようにみんなちゃんとこの動画見て練習してください。以上。